ロック最後の対決に移っていきましょうね。はい、最後はミーナと忍者エモンです。はい、さあ、共にね、これ今、2勝同士ですからね。共に2勝同士ですよ、忍者エモンもミーナも。これで勝った方が決勝戦ということなんですよね。はい、というわけで、あ、両者ともに気合が入っておりますね。さあ、ミーナと忍者エモンですからね、皆さんぜひぜひ、ちょっとちょっと、そういうのやめて、そういうのやめて、はい、仲良くして、はい。じゃあ、シリーズ相撲ですからね、スタンバイしましょう。真剣勝負ね。真剣勝負よ。これ勝った方が決勝やね。勝った方が決勝ですからね。さあ、では、B ブロック最後の対決です。はい、いくよ、尻を合わせて、発表、残った。はい、残った。忍者エモンの勝ち。素晴らしい、いい勝負でした ね、 いいったね。でもね、 B ブロック最後もでも、ちょっとミーナがすごく落ち込む。そうやね、ちょっとミーナちゃん優勝経験がないから ね、 なかったしね。今年ちょっと頑張りたかったみたいな。すごい落ち込んでるけどね。でもよかったよ、慰めてもらった。すごい頑張りやった。うん、だから本当ポンザン先生がよくわからんね。忍者エモンはなんかいけそうやねんけどね、こうやられそうやねんけど。けどそうなんですよね。火災。